んにちは。バイクショップファインの貞森です。今日はヤマハビーノのエンジンオイルの交換をします。工具は 12mm の T レンチです。ドレンボルトはこれですね。じゃあ緩めていきます。オイルが抜けたので締めます。オイルの注入口はこちらです。はビーノの場合 0.65 リットルです。では一回エンジンをかけます。オイルのリセットの方法ですけど、まずメーターのこのボタンを押しながらキーをオンにします。そしたらオイルチェンジのランプが今消えました。これでセット完了です。で、オイル交換の時期の設定ができます。メーターオドメーターにして長押しで、今6000キロで交換の設定になっているので、もう一回長押しで点滅に変わったら1回ずつ押すと距離が増えていきます。で、今回3000キロに設定するので3000キロにしてからもう一回長押しです。これで設定完了です。あとはもうキーを切るだけです。これで作業終わります。